ちゃ暑い。何度あんねやろな。じゃあ次行こうか。お、反応する。今までで初めてちゃうか。スマホ使います言うてほんまに動いた。ここが大滝ダムやろ。防災ステーションで次がここや。道の駅杉の湯川上っていうとこ。ナビ開始。近いで。あっという間やで。4分 2.9 キロや。もうすぐそこやで。さっきお風呂入ってさっぱりして、もう豪雨会体験でべちょべちょになったからな。よいしょ。なんでママあんな濡れへんかった？真ん中におれへんかったからちゃう。まあ豪雨体験思ったほどでもなかったな。行きます。暑い。まあ無料やと思ったら楽しめたわ。もう何ビリ何ビリとか言うて雨出たけど、雨粒が小さいからまあそんなにうわーっていうほどでもなかったかな。まあ、量的には降ってんねやろうけど、雨粒がすごい小さいからめっちゃ降ってるっていう感じがあんまりせえへんかった。台風なんかすごい大雨の時って雨粒がでかいもんな。もう顔に当たったら痛いぐらいの雨粒が追ってくると思うんやけど、まあそんなにワーキャー言うほどの体験じゃなかったな。体験ってあんなんなんかな。もっと風も出てうーとか言うんかと思ったけど、ほんまに上から雨が水が追ってくるだけ。まあ量的にはめっちゃ追ってくるからボトボトにはなったけどまあ夏場はちょうど濡れて気持ちいいんちゃいまっか。ということで次は道の駅、さっき言ったとこでお昼&温泉。さっき温泉かな。ちょっと濡れたし汗かいてるし、今から温泉入ってお風呂入って温泉入ってご飯食べて帰りましょうか。ゴールがちらっと見えた。ゴールが見えた。もうそこや。走ると気持ちいい。もうそこやで。あ、ここやわ。建物かな。今日のゴールしてきた。これあれやん。杉の湯、ホテル杉の湯さんのお風呂に入ると。塩のなんちゃら温泉っていうのを行こうかなと思ったけど。まあ、ここ。道の駅、杉の湯、川上。どこ入るの？この辺止めてないんかな。前半の向こう行こうかな。よいしょ、到着。何持っていくの？さっき風呂か。じゃあ行こうか。
こっちやで、この中でもご飯食べれると思うんやけどな。レストラン山吹、なんか絵なのか。めっちゃ涼しいな。よいしょ。鶏当番ですね、2つ、その茶麺がもうその天ざるもストックになってるように、その茶麺が入らないんですよ、工場の都合で。で、これ地元高原で作ってるおそうめん使った乳麺になるんです。よろしいでしょうか、茶麺じゃなくて乳麺です。鶏当番2つ、かしこまりました。もうちょっと焼いてって言ったら分かるな。いただきます。
挟んできた。ちょっとボリューム大変。お腹いっぱいです。お腹いっぱい。お腹いっぱい。ぼちぼちいきますか。よしよし。これ13時34分、川上村付近に雨雲が近づいていますって。来た早く帰ろう。お家へ帰るで。よっ、はいよ。じゃあまあお家へ帰りますけど、なんでママが乗ったかけた方だけ未来いつもこうやって狂うの。じゃあ帰ろうか。まあこうやってただいまの気温32度、ちょっと雨雲が来てますって川上村に聞いてみて、早急に川上村に入れます。また左に行くようにね、左温泉に
休憩。暑っ。やっと帰ってきたな。遠いかな。今日は120キロ30キロぐらいしか走ってないのかな。それでも十分なんか走ってきたっていう気がするわ。130キロぐらい、もうちょっとかな。140キロぐらいは走ってないかな。130何度ぐらい。まあそんなこんなでもうすぐお家です。まあ疲れましたわ。暑い。やっぱり夏は疲れるわけで、暑いだけで